が帰ってきました。食べ盛りのヒナたちにアジやイワシなどの小魚を与えます。親鳥は食事を与えるとすぐに飛び立ち、再び獲物を探しに行きます。この辺りは太平洋と瀬戸内海の潮が交わる豊かな漁場。2羽の親鳥は交代で海へ向かい、何度もヒナのもとへ魚を届けます。白崎海岸はウミネコが子育てをするのに絶好の場所なのです。